ってことはここ一気に行かなあかんと。はあ、あぶねえ。そういうこと。ザ・プラッキー・スクワイヤー、ちょっとと不思議なからくり絵本、続きいきます。マイクロペーサーどうぞよろしく。さあ、今まで敵であったハム・グランプ、そいつを主人公にした絵本が始まった感じではあるんですが、何やらこのネズミちゃんを使ってこっからとりあえず進んでいけばええのかな。お前らに見つからんように。でもちょっと見つかってみたい気持ちもあるから、見つかってみたら。は、ただいま。それだけやった。で、一旦あの右下にある多分なんかあの、はっ、あぶね、イエイ、あれを取れば多分いいと。どうやって取んの、あれ取れない、あれはどうやって取るのかな。はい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 、取れないな。あ、無視でええのかな、関係ないのね。じゃあ行くよ。はい、おい、ええんかい。今度はなんかスイッチあるから、そっちの方かな。ちょっとタイミング大丈夫、俺はリズムに乗る必要はないのよね。ほら、おい、いや、リズムに乗らな。実はリズムに乗らな。このタイミングでしか動けへんようになってるわ。危ない。はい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 。適当なタイミングでボタンを押してもちょっぴりずれ込んでいけるから、リズムに乗らんでええんやと思った。ここがギリギリや、はっはっは、あのゲーム感やな。はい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 、どっけや、はっはっは、ここはギリかな。こうこうこう、はい、余裕で、いけた。いまいましいネズミは兵士の目を盗み通り抜け、鈴木君を分け、同じぐらいいまいましい仲間を通してやりました。同じぐらいいまいましいとか言うな。この展開はとても不愉快です。かつてのヒーローが帰ってきたね。ふう、ドキドキしたよ。こんなにコソコソしたのは月毛じいさんがチェダーチーズがないことに気づいたと嫌いだよ。パクったんか。なんとか抜けられたね。先を急ごう。で、次は、あ、完全に抜けようがない行き止まりです。なはずはないはず。剣を持ってないからな。あ、休憩所だ。冷めたピザ。あいつらが選ぶピザが美味しいとは思えないね。そのまま机の上置いとる。で、スラッシュもおりやん。ストーリーテスト、ストーリーの流れの表現の検討段階。最初はレイアウトが漫画のように四角いコマになっていましたが、後に絵本の形となりました。漫画テイストでいこうとしたんや。まあでも世界的には絵本の方がしっくりくんのかな。こっちにピザありました。もう床に落ちたピザをさすがに。これとこっちは、見るべきものは全くありません。嘘つけ。まずい。あ、言うても出る。お、あれはバイオレットの魔法の杖。あ、ほんまや。つまり彼女は近くにいるに違いないよ。持って行こう。ちょっと見つけたら渡さないと。せやな。こんな堂々と置いてくれてるわ。取る。俺がこれを使ったりはないのね。で、これやろがい。わかりやすぎるやろがい。諦
きました。先に進みまで、ボタンがあるけど、そんなシンプルにボタンを押してええんかな。罠の可能性。先こっち、ちょっとヒゲで感じるんだけど、バイオレットはあの牢屋、あ、そうやな、確認してみよう。ごめんバイオレット、ここ罠じゃなかった？いる、部屋拾う、無駄に拾う。バイオレット見つけたよ。どうも、勝手に入ってきました。あ、はあ、また変な夢。ピップとジョットがいる。ああ、夢やと思ってる。バイオレット、夢じゃないよ、本当に僕らさ助けに来たんだよ。ここはディープドゥーム、ハムグランプのキッチンさ。あのバカ、世界を支配してしまったんだ。あいつの宮殿まで行って追い出してやらないと。本当に本当にあなたなの？俺まだ喋ってない、ピップしか喋ってない。そうだよ、ジョットとピップ、この通りピンピンしてるよ。そしてスラッシュ、この近くにいるに違いない。月ひげじいさんは？どうかな、ごめんよバイオレット、月ひげじいさんもういない。ほんまか？まあ確かに骨なって消えとったけど。私のせいよ、全部私のせい。月ひげじいさんは私がみんなを守る魔法を作れるって思ってた。すごく自信満々で私も信じちゃいそうだった。でも心の奥では無理だって分かってたのよ。そうなの？自分の物語を変えられると思った、物事を書き換えられると思ったのよ。でも結局無理だった、何も変わらなかったのよ。月ひげじいさんの期待に応えられなかった、みんなの期待に応えられなかった。バイオレット、それは違うさ、みんなで一緒に頑張ったんだ、全員が全力を尽くしたんだ。この悲劇の原因はただ一人、ハムグランプ。ハムグランプが月ひげじいさんのお兄さんだっていうのは本当なの？なあ、まさかの関係性やったな。本当だよ、やつの悪行に家族への裏切りが加わったね。よく聞いて、状況が良くないことは間違いないよ。でもこの物語はまだ終わっていない、結末はまだ変えることができる、正しいものにね。起きてしまったことは変えられない、これからどうするかが大切なんだ。あ、行く気になったかい？笑ってる、急に。あなたの言う通りよ、本当に本当に二人に会えて嬉しいわ。こちらだって君に会えて嬉しいよバイオレット。そうだ、君のものを預かってるよ。渡すのは俺が渡すのに。喋れ。ありがとうジョット、ありがとうピップ、私にできることをするわ。ハムグランプが月ひげじいさんにしたことを許してはいけないものね。猛獣にしたことも、世界の人々を自由にしないと。もちろんさ。さあ今度はあのマウンテントロールを助けに行こう。行こう。お、増えました。ほんまに罠の牢屋じゃありませんでした。すいませんでした。行きます。スラッシュはどこだい？ズンズン。奴らは3人になってしまいました。なったで、なってやったで、3人。おとなしく座っていられないのでしょうか？なんか今絵本の外の世界、上になんか影できてるしさ、机の下、画面下ら辺になんかサッカーボールとか見えてるけど、これは、あ、そっか、この絵本のある場所がなんか本棚がなんかの上の方やったな、そういえばな。この先はデータセンターだ、僕がこっそり抜けるよ。向こうから2人のための抜け道を開けてあげる、見ててよ、よろしく。またあれが始まるのかい？いまいましいトリオの前に再びデータセンターが立ち塞がりました。ああ来るね、もう一度。またこっそりと抜け出す準備をしました。頼むぜ。こんなにもうぬぼれの強いものには破滅が待っているに違いありません。うぬぼれ言われてるわ。こいや、前よりムズなってる。俺は、あ、タイミング開くのか。ドゥンドゥンドゥン。どのタイミングで開いた？ここ、あ、あいつが踏んだタイミングか。ってことはここ一気に行かなあかん。はあ、危ねえ。そういうこと。次は、はっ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 は、危ねえ。
すごい。これどのタイミング？ポッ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 。ギリギリ。あぶねえ。分かれば簡単。次は赤色。お、よいやき。で、あいつを通すのか。タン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 、こうして。ティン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 、はいはい、余裕。で、また向こう行かして。はっはっ、さささ、さささささ。ここを開けて、はい。うん、で踏まさなあかんやな。ふっぴっ、イエーイ。余裕っす。早すぎたな。またしても小さな怪獣はなぜか通り抜けられました。ああ、なんででしょう。またしても忌々しい仲間どもに道を作りましたはい、状況は全くよくありません。さあ次は、そして衛兵たちの能力と訓練メニューで得られる効果に疑問が残る結果となりました。まあ、衛兵たちリズムに乗って前後動いてるだけやからな。あ、懐かしい。これさて、データセンター抜けることができたけど、これはこっそり抜けるというわけにはいかないようだね。素早く走り抜ければ必ず高速で動くベルトの間をすり抜けられるでしょう誘導されてる。無理に決まってるでしょ。この恐ろしい刃には近づかないでおくわ。ちょっとこっからはこの機械を止めることができないみたいだ。あ、でもそっか、外に出れへんのか。今は君にこの世界の外から止めてもらう必要がありそうだよ。この辺にあのぐるぐるポータルないかな。あ、いけんの。困っている者には手が差し伸べられるものだよ。俺は主人公。これはでもハムグランプが主人公やから大丈夫。ちょっと近づいてみよう。オープン。ジョットは力を振り絞り、また戦うために立ち上がりました。まあ一回やってみたかったよね。さあポータル探しや。なあ、もう一回読むのか。素早く走り抜ければ必ず高速で動くベルトの間をすり抜けられるでしょう。もう試したったぞ。試しちゃったけど無理やったぞ。さあぐるぐるポータル探し、左か右かある。あったね。そうだ、ハムグランプの兵士は君の装備品を外のどこかに置いたって言ってたね。言ってた。取り戻せるかも。頑張ってね。ちょっと私たちはここで待ってるわ。まあ他に行くところもないしね。じゃあバイオレット、クイズでもして遊ぼうか。しりとり的なノリ。でも今回はチーズのクイズは控えめにしてよね。待っとけ。右側も気になるやんけ。こっちはポータルじゃないけど何もなしか。あの黄色いのをなんかするとかってわけでもないのか。じゃあ行ってくるわ。わあ、白黒世界か。ポータルあそこにもあって、ここ落ちたらさすがにうわーやな。で、こっち、あ、じいさんいるわ。わあすごい。こっからー、ああいうだけか。高い。久しぶり。よう、久しぶりじゃな。この棚の縁では気をつけるんじゃ。高いからの。落ちなくても机に戻ることはできる。骨折りたくはないじゃろう。あそこからやな。僕能力今んとこ使えへんから、まずはなんか光っとる。ここかやね。あ、お前も久しぶり。ちょっと会えてとんでもなく嬉しいわ。なんとか卑劣なハムグランプの牢屋から逃げ出したみたいね。でもあなたの本は残念だけどハムグランプがしっかりと支配しちゃってるわ。物語はすっかり飽き飽きした、気の抜けた退屈なものになっちゃった。いや意外と面白そうな世界けどね。生命のエネルギーがページから流れ出ちゃってる。サマは本にうんざりしてこの埃だらけの棚にしまっちゃった。もう君の本に勇気づけられなくなっちゃったのよ。ちょっとこのまま彼を導くひらめきがなくなってしまったら、サマは間違った道へと迷い込んでしまい、将来の可能性が潰れてしまうかも。あら、グレちゃう。すでに彼が変わり始めているのを感じるの。え、
ちょっとそのひらめきを取り戻してあげないといけない。ハムグランプを倒して物語を正しいものに戻すの。それと本も机の上に戻さないとね。どうすればいいのかな。まあ、まずは何よりもアイテムと武器を取り戻しましょう。机の上のハムグランプの兵士が占拠している砦の中にあるわ。オッケー、早速向かって取り戻して。よし、ここでしょ。でこっち、するとあら不思議、ここまで来れる。いやー、でもう一回イモムシ出てくる。いや来ない。あらすごいね、外の景色もなんか変わってるよね。ちょっとハムグランプで出てこへんのかーい。今んところあれがないのよな、剣がないからさ、剣なしでいろいろやらなきゃいけないんだが、矢印書いてくれてるわ。お、You are cool、 ん？ You are ten cool、 なんか書いてる。おー、あ、じいさん、暗いよちょっとこの辺。元気家のアイテムを探してるんじゃな。兵士たちが砦に持って行ったと右に入り口がある。まずは様子を伺うのじゃ。見つかれば槍で刺されてしまうぞ。こそこそせなあかん。他に行けるところはないかい。気にはなる。あー、そこ巻物的なやつあるわ。やっぱ結構ちゃんと探索することであの辺の巻物全部見つけられるっていう感じやね。もうすでにだから俺は多分いっぱい取りこぼしているはず。あ、こっちから無理か、行けへんか。ってことはなんか武器とか取ってからここに登って、はっ、わら、無理やな。なんかアイテム取ってからか。じゃあ、いやな、ここ剣取ったらこれを多分あの木をなんかできそうやから、まずそっからか。しゃあ、で今剣ないから、踏む踏む踏む、無理、踏んづけ踏んづけちゃう、無理だ。あー、ごめんごめんごめん、ここは逃げるパート。でも追いかけてくるのは今んとこあいつだけ。あ、来た、気づきやがった、バカめが。ふん、俺の勝ちや。鬼ごっこなら負けへんで。で、またじいさんと 2D 世界。おお、あ、もうでも上行けそうやで、すぐやで。さて、砦の入り口が近くにあるぞ。大量のセンサーと強力なレーザービームを避けなくてはならん。慎重にこっそりと行くのじゃ。頑張るわ。でー、これはガッチャン、これも持ったりとか無理か。ってこと、あ、あれか、あれを取らなあかんのか。持てるのはお前、てい、ということで次が意外と下まで来るね、レーザー。これ余裕。でもレーザーはちょっと、よいしょ。そしてガガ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 、ムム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 、オッケー。ここは楽勝、持ったら来るやつ。なるほど、あそこが、はい、そしてもう一度、今、危ねえ。さあさあ来たよ。おい、大量、さすがに剣がないと
どうにもならんぞ。あれはこの砦に潜むことなど不可能。正当に取り上げられたものを取り戻すことはできん。非常に洞察力に富んでおるのはその通りだ、テンパーよ。テンパー、は天然パーマいじってんのか。丸かアルツ長押して音を立てずに久しぶりのコソコソやで。でも捕まってみたい。はー、はい、どうも。コソコソコソ、久しぶりのコソ、はい、コソ余裕コソ。あいつら振り向きのタイミングが兵士によって違ったの、ちょっと微妙に。これでこっち何かをあれやな、やらんとあそこがひっくり返らへんってことよな。ハムグランプのあそこひっくり返らすには、よいしょ。まずは抜けたけど、なんかおるか。まだこそこそか。こそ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 、おい、こそこそ。あ、危なー。意外と早く振り向くよね、お前。フェイント入れやがったな、この野郎。はい、どうも。あっ、いや、ちょっと待って、なんか戻れんのかな、あそこ。あそこのさ、ハムグランプの前のさ、これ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 、無理か。まあ大体あそこの蓋みたいなのが開いて、そしたら緑のポータル出てくるっていうのが今までよくあったから、まずは開けるでいいのかな。ジジどういくジジ、あ、そういう感じ。ささっさっ、オッケー。で、うん、後ろついてたら大丈夫。振り返ったりとかせえへん、せえへん。忠実なジジイ。あいつはこれは一旦中入ってしまえば OK か。入るー。入ったらお前は見えへんな。で、これを、あら、こうか。はい、はいはいはい、あ、危ない。今です。ささっさっ。そしておもろいね、よくできてるね、なんかね。うん、こそこそ、あ、まだこそこそ要求。気になる。下の方もでもなんかあるけどな。あっちは別に、いや、でもジャンプできるからガンガン足音立てていく。なんかありそうやな、ここな。巻物とかなんかあるんじゃん。あー、もうバレんの、そこ。ってことは違うのか。なんか向こう行けそうな気がしたからさ、もう一回こっち。嘘、なんもない。でもこっちから行く方法も合ってる。ささささささ、さ、こっちかい。あ、来たわ、なんかスタンプ見えた。ちょっと静かに、アイテムはこっちにある。上に来るのじゃ。いや、ここやろ。イエーイ、変な光り方。爆弾スタンプ、あれ爆弾スタンプか。爆弾のスタンプね、その効果はダイナマイト級よ。まずは一つ目のアイテムね。でもまだ他にもあるわ。先へ進んで次のを見つけて。
まずは爆弾から取るっていう。あれこっち行ける、あれこっち行けるってことは、はーん、さっきまでと剣だったりいろいろ逆の感じで取っていくんかな。でここは、あー、俺のリアルな、なんかいいね、ちょっと欲しいなあれ。こっちはあれ、これ降りたらやばいやつか、帰ってこれへん。先にじゃあ、いや行ったろ、てーい、知るか、虫いる、あぶね、あれ、あ、羽見えてる、あ、剣あるやん、意外とこっちも正解ルートやったんかい、やったぜ、意外と正解やったぜ、ちょっとは剣を取り戻しました、イエーイ、あなたの頼りになる剣よ、力を取り戻したまでちょっと、これで前に立ちふさがるハムグランプの兵士たちは誰でも倒すことができる、ビートルもいける、さあ進むだよ、勇ましき見習い騎士さん、ビートルは絶対勝てないって言ってなかったっけ前、ほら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 、強い、あ、強い、あ、強いわやっぱ、ほらキモい、倒した、え、拾える、あれ前こんなんあったっけ、キモキモ、ほらまだ気づいとらん、あいつバカめが、はいはい、後ろからやればこいつは気づかんのか、イエーイ、あ、まさかお前を台にして、うわやだそれキモ、はあ、登っていくな、ふーら持って帰ろう、いける、 2D のビートル作ってくれてるかな、入る、あ、リアル、ちょっとリアルビートルやで、持ってきた、なんとなく持ってきたで、どうやジジイ、ほらリアルやろ、おい、ほれ、ここは、あれほんまにこのビートル持ってくるで、実は合ってた、よいしょ、いや関係ないわ、これでこれでいけたね、多分まだ持ってく、ほれどう、邪魔、ビートル邪魔、おい、ほら、イエーイ、ほらビートルだよ、キモいやろ、ほらほら、ビートルで見えんか、ビートルで俺のことが見えとらんか、お前ら、おいおいおい、ビートルで、ほんまかな、ほら、あ、ほら、あ、ビートルで見えてへんや、お前らあら意外と、ほらほら、ビートルを手前に置いたら痛い、反応せんくなもんな、こいつは、おもろ、俺の頭脳による勝利で、ん、あそこか、これを、あ、いけた、あ、うん、取れんのかい、ここここ置いといて、見えてる、あ、見えてへん、あ、あ、火力低いな、でもこの投げるやつ、うい、残念、ビートルによって攻撃が通っとらんぞ、てめえら、おれおれ、痛えか痛えか、お前ら
火力低いわでもな。やだ、はい避けて、はいはいはい、えいえい、いい避けて、ムンムンムン、ザコメが行く。ここまで持ってきたでビートル。ほれどうじゃ、このビートルがあることによって裏の世界によじ登ったりとかないか。行く、大丈夫、重ない、ビートル結構重そうやけど大丈夫かい。よし、でここから投げ落としたのかビートル。これはどっちや、右側もなんかあんやけどな。ほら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 、キモいやろ。おい、ズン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 、イエス。こっちなんかある、なんもなんもねえか。あ、この矢、いやまだまだ持っていけるもの。おれ危ねえぜ、2匹やめなせや。あー3匹いっぱいおったわ、隠れてそんなとこ。まったくせこいぞお前ら。でこっちの鷹は高所恐怖症の人には大変な。そして固定、ちょっと傾けの固定を取り戻しました。ビートル持っとるわ、傾けの子でね、運がこちらに傾いてきてるわ。はあ、まだ持っていけそうやな。あ、こんなところに牢屋のギャラリーか。これが後にディープドゥームとなります。カラフルな兵士おるな。あの牢屋もちょっと行ってみてえわ。でからこっちか、はい、あ戻ってきたね。あ爆弾、これを投げてあいつら倒すの。いい調子じゃ、近くにいるトマト爆弾わかるか、兵士に投げつけていればダメージを与えられる。全部投げたら下に降りて自分で戦うしかない。いつものやり方が一番良いこともあるのじゃ。じゃあこれを、わーらーお前ら反応せなあかんちゃうんか、さすがに。お、ナイス、ふやー、強、あーチリチリになってもうた、ほらー全部倒したかったけど。よし、そして行く。あ、まだ結構おるわ。来い。ん？来いや。うわりゃー。危ねえぜ。いやー、めっちゃいるやん。やだ。あー、どうした？ビートルのせいで見えとらんのか、お前らやっぱ。おい、おい。イエス。で、今後開くってことね。来たぞ、ハムグランプ。あとまだでもなんか取ってない、持ってないアイテムあったりせえへん。持っていく、ずっとビートル持っていく。ほらほら、いまいましいやろ。ほら置いといたろか、ビートルとセットにしといたろか。ほらこれで、あ、これが一番求めたスタンプちゃうの、止めるやつ。ほら、止まりのスタンプを取り戻しました。来た、止まりのスタンプ。この胸のドキも止めてくれないかしら。死ぬで。これでアイテムを全部取り戻したわね。ハムグランプの軍勢と戦う準備は万全。本に戻って突き進むんで、ちょっと突き進むんで。誰が誰に当てた突き進むんで。
あっちの道から帰れるかもしれないよ。頑張って。持って帰れそうやな、ビートル。ずーっと運んでたろ。じいさん、もう一定からじゃないと喋れない。よくやった。左の方に戻る道がある。ちょっとばかり大変かもしれんが、しっかりと気を引き締めればすぐ本に戻れるじゃろ。帰れたら絵はがきを送ってくれ。届くかな。よし。下はさすがになんもないよね。戻っちゃうだけやんな。行きます。まだビートルあります。はっはっ、はい。あ、このスイッチなんや。あ、あのスイッチなんや。あれを開けるのか。もうビートルでいけたけどな。やべー。あ、ワンパーン。あ、やばい、ビートルがなくなるかも。持ってる。ビートルは？ほら、ビートルで。あ、ビートル増えてる。しかもビートルでいけたし。やばーい。やめてー、俺のビートルを。ここ。よいしょ。よいしょ。あ、ビートルが邪魔で。ビートル返して。あ、ビートル返して。あ、ビートル返して。返してくれなーい。で、またビートル増えてる。ここは増えてない。ここに置いといて、開けて、あ、やば。ちょっと、やめて、あはん。ビートルおらんかったらこんなの余裕やで。お前も踏んで消しといた方が。あ、ビートル増え。やばい、積んじゃう。あ、積んじゃってる。やばいやばいやばいぞ。ビートルが邪魔で下手したら、あ、消えた。よかった。危ない。あ、ビートルいっぱい大作戦になってきて。拾いたい。下にあるわ、ビートル。やばい、取れへんくなってるよ、そこ。ちょっと待って、俺このゲーム積んでない。やばい、ちょっといた話しとこ。ちょっとやべえぜ、ビートルでクリアできへんくなるかもしれん。俺いらんことした。あ、ちょっとやめて。ああ、これ変なところでセーブ入ってたらさ。違うの、俺がしたいのはそうじゃないの。やばい、いらんもん持ってきてもうたで。はあ、これオートセーブかな。あー、ここで話したらあかんにゃ。助けてくれー、助けてくれー。いらんことしたよ。ここで、いやー違うな、これは上に。あー、もうアホ。あー、もうなんか今、いやー、やばいぞこれ。ちょっとやばいぞ俺、完全に想定し、開発も想定してなかったやろこれは。な、でもってどうしたらいい、どうしたらクリアできるかなこれ。はっ、え、追ってこないで、追ってこないで、へっへっへっ、これやばい、これやばいっす。どうやってクリアしよう、これ。そこに行っちゃう。起動して間に合わない。ビートルのせいで間に合わない。は、は、
よしよし、どけどけ、うーん、ちょっと待って、それ下どうなってる、それ。やべえよー、どけ。いや、このワンクッションいらんね、このワンクッションの操作いらんからもうでけへー。クリアできるかな、このゲームクリアできるかな、怪しくなっていたな。こっからどいて、どけ、そこ通らせろ。マジ？ちょっと、ああもうクリアできそうに ないぞこれ。どうしよう、どうしましょう。あはん、下あれ消せんのかな、大量のビートル起動。ここが、いやもう見えん、どのタイミングで降りたらいいのそれ。あのビートルを全部一旦消してくれないとさ。いらんことしてる。あ、ちょ、起動させて。はあ、もう無理。あ、もうアホ。あともうちょっとでだけやって無理やったら、もしかしたらオートセーブの場所次第では俺はこのゲームをクリアできずにこのタイミングでやめなきゃいけない可能性が出てきたぞ。なあなあ。なあ、もうそこに落ちんなや、ビートル。だあ、もうジャンプ力高いやほ。おい、ちゃんと作れ開発。あそこビートル持っていけるように作ってる時点でこういうことも想定しとかなあかんちゃうか。想像力不足、もしくはテストプレイヤーが凡人すぎる、雑魚プレイヤーしかおらんかったんか。なあ、そういうことちゃうんかい。起動して、ここ通って、ここも意味わからんもんな。さっだこれで、あいつらが圧縮されていなくなってるとかっていうことがなかったら、あー、おー、もう、うんこ、うんこやろ、あ、うんこやろ、終わろうか。これで一旦セーブをロードし直して、いらんとこにいる、ロードし直して、もう無理だ。よし、一旦やめる。さあ、ゲームを再開。どうだ、これで治ってなかったら、これでビートル大量にいたら終わり。どうだ、俺のどこでも、もうビートル置いとくやけど、ここまで戻ったってことは、なんとかやり直しが効きそうですわ。俺のビートルを運ぶ夢は崩れ去ったけども、帰ってきたぞ。一発でここをクリアすればいけたんかもな。な、残念ビートル、お前を外の世界に出すことは叶わなかった。はあ、で、言うてたらビートルまた出てきよった。よし、じゃあ大量にビートルを倒したこの続きはまた次回プレイしていきたいと思います。
危うく積むとこやったで。それではまた。よろしくどうぞ。